おはようございます、久保です。あ、重ね重ねのねメール本当にありがとうございます。心が温まります。このようなね丁寧なメールをいただくと本当私励みになるんですよ。うん、やっぱりね要件だけとか、まあそれからね言いたいこと言って終わりっていうのも全然いいんですけども、ただねやっぱり他者への配慮に富んだこのね知的あふれるメールっていうのにね、この人柄を感じて、あ、これインターネットで情報発信してよかったなっていうふうに感じることの一つですね。もう本当にね、このつながりっていうのはもう失いたくないなと思うばかりでございます。メールの方ねちょっと見させていただきますけども、ご返信が遅くなり申し訳ございませんっていうくだりですよね。返信遅くなるのはそうですよね、お忙しいですからね。で、私も夜寝てますんで基本的にこれ結構深夜に書かれてますよね。本当お疲れ様でございます。埼玉富士見市、はあ、富士見市っていうのが埼玉にあるんですね。富士見市っていうとなんか富士山の見えるところなんで、なんかね静岡みたいな印象がありますけど、埼玉、ああなるほどね。まあいろいろとこの地名っていうのにもいろんなゆかりがあるんでしょうねきっとね。はい、で最後にねこういうことが書かれてます。久保さんのように私も別な形ですが誰かを元気づけたり活力を与えてあげられたりできればと思ってますということで、もう私十分ねこれ活力いただきましたよ。素晴らしいメッセージが書ける方だと思います。もう本当ねこの人柄といいますかね、N さんと呼べばいいんですかね。N 谷、M 秋さん。すいません、こんな読み方になっちゃいますけど、本当にね、お名前を呼びたいぐらいなんですけども、ちょっと一般公開動画なんで、迷惑かかっちゃいけないなと思いまして、このようなイニシャルになりました。本当に一文一文、配慮に富んだ、愛情あふれる、ね、本当にいいメールだなと思いますよね。でも本当距離が近づいていいですよね。私は普段こう皆さんにっていう形で多数に対しての、まあ、この YouTube 動画での発信してるんですけども、今回の動画みたいにねこの一人の方に送るメールっていうのも結構やってるんですよ。で基本的には公開限定なんですけども、あまりにも嬉しい時とかね、あと個人的なこう深掘りするようなものでない限りはこうやってこれからもね一般公開して、私がね、どういうふうに人から励まされてるのかってこともちょっとね、他の方にお見せできればなと思っちゃいまして、今回は一般公開動画でございます。一般公開動画なんでちょっとお名前プライバシーに配慮した返信になってきますので、なんとなくね他の方には分かりにくいかと思いますけども、まあ、これからもね仲良くしていきましょう。よろしくお願いします。はい、では失礼。